バイオブリッジということでね、非常になんかね、見にくい城に入ってしまったんですけど、もういろんな意味で見にくいよね、ほんとね。虫がいっぱいいるしさ、こんなスケスケだしさ、声も下品だしさ、いつの間にドア開いたんだ、あれ後ろな。入ってきたんだね、虫だったらドアもいらない、鍵じゃねえ、おう、押したら、いやーん。あ、そういうプレイがお好きなのね、痛いのね。服は透けないのね。虫の塊だとはいえ、やっぱりお化けじゃないよ、おっぱいがね、やっぱあったら面白いと思うんだけどな。ほんとこれなんでこうなっちまったんだろうな。毎回言ってるけどさ、すごい状況になってるよね、これね。これいろいろくるくる見ると見えないんだよね。すでになんか吊るす用の道具がもう用意されてるんでね、もう来た時にはお母様、新しい獲物よ。あ、でもこれ侵入者が来た時のことを考えてってことだったのね。まあ、10分くらいでここまで来たわけなんですけど、まあ、見せてちょうだい。あそこからのご移動は早かったわけですね。まあ、これはイーサン・ウィンターズ。どうもどうも。弟のバカらしいゲームから逃げおせたよね。ゲームというか、まあ、レースというかね。それじゃあ、吟味させてもらおうかしら。はい、お母さん。俺でもさっさとやっとけばよかったのね。なんかいつもこういう敵キャラたちってさ、このバイオとか限らずさ、いろんなゲームの敵キャラでさ、こう主人公をさ無駄に生かして、うなんかゾクッとする気持ち。うん、小海が抜けてきてる。なら早くいただきましょう、お母様。ダメ、私が捕まえたのよ。喧嘩はおやめなさい。なんかさ、マザーミランダへ伝えるのが先よ。殺しておけばよかったんだけどね。これでも生かさなきゃいけない理由って何かあったんだっけ？ね、ローズマリーのために生かさなきゃいけないとか、そういうあれだったんだっけ？待て、あれどうだったっけな。そこら辺もちょっと、そこまで深くちょっと勉強してないからな、バイオの感じだな。後ろでなんか、さっきより口の聞き方がなってないよね。この子はね、このおばさんは普通の人間なのかな。パンティーラインはないから、まあノーパンということですね。もしかしてティーバック、おろせ、しゃがんで、なんかね、ちょっとこのフリフリってするのが可愛いよね。でも虫なんだよな、虫の塊なんだよな。どっか行っちゃったのかな。こんなスケスケの部屋でどうなんだろうな。これどうするんだったっけ。あれどうするんだったっけ。あ、なんかやってるぞ。もうなんかやってるぞ。もう知らんかった。もうこんなスケスケだったらあれだね。痛い、足にかけてる、指が取れてる、指じゃねえや、手がえぐれてる。あいつはイカれてる。君も十分そっち側だから安心して。さあ急ごう。これをかけるだけでね、回復できる。君もなかなかイカれてると思うから大丈夫だよ。ほーら、もう傷口が塞がってきたよ。大丈夫、大丈夫。で？で、クリムゾングラス。これはお宝物だったっけ？あ、だね。調べる。中に何か入ってるわけでもない。もう自由になった途端、速攻でこうね、泥棒行為を働くっていうね。結構高いところに吊るされてたな。ああ。すごい世界になってんだよな。で、これをこのまま行こうと思っても確か、そうだね。行けない。赤色になってるもんね。で、ここは確か、鍵がかかってる。で、本、意外とみんな読書家なんだよな。まあ、積読になっている感じもするかもしれないんだけど、ここで、あれ？さ、じゃあ、二人がお茶してたの？誰？二人。なんか、この手袋も気になるね。うん。誰とやってたんだろう？もしかして、この椅子をあ、でもこれローブがあるってことは、多分三姉妹の誰かがいたんだろうね。食べ方が汚ね。ちょっと持て余すかもしんねえな、あれ、彼女らと付き合うのはね。ということで、カチャコンという感じで。ちなみにお金は9400しかなくて、まだこれだけだから。ちょっと待って。ね、本当に この世界になっちゃうと分かんないな。これ合ってる？ネズミがすごい待機してたのが分かったね、今ね。これでいいのか？合ってるっぽいね。あ、ここ、あ、一応壊せる。あ、スクラップ。
揺れるだけ。よし、できた。オッケー。で、これは確か、これで、そうだよね。くるっと。波打つおめめ。波打つおめめを押してカチャコン。これやってたら意外と、あ、すげえ。おまたすっげえすげえやん。ほら。家の中破壊しまくってやろうか。ね。いろいろとやられた恨みっつって。そんなのはいいんだけど、ガンパウル。で、そうね、こんだけスケスケだったら、あっちからドミトレスク歩いてきやがるっていうのがわかるから、それさえわかればもうね、怖いものなしなんだ。どこにいるんだ。おお、入ってきた、入ってきた。やっぱ、このくらいないとね。そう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 。このくらいないとさ、ね。うちの嫁もそうならないかなって、イーサン思ってる。ほら、もう待ってるじゃん、ほら。首ないよ。首がないけど待ってるのはわかる。首生えたわ。また会いました、ね。あ、どうもどうも。あったな。ジューク。会いたかったよ。ここで何を？飽きないは場所を選びません。まあね、でも物理的なものを娘さんは見つかりましたかな？セルフアマゾンみたいになってるの、これすごいよね。もし娘さんがいらっしゃるとしたら、この城の主人の部屋が一番怪しいでしょうな。主人の部屋そうでしょう。あれ狂ってるんだもん。大丈夫かな？ねえ、いかにも。彼女の部屋へ行けば。見つかるやもしれません。それはそうと、何かご入り用では。そうね、ご入り用なんだけど、欲しいものが君で買えるかどうかなんだよな。とりあえず、でも、アイテムを売却したとって、まだ、これだと買えないよね。そうだね。銃のカスタムも受けたまわります。またお会いしましょう。あ、そうだ。まあ、ごゆっくり見ていってください。あのね、ちょっと欲しいものがあって、これ買って、たらあ、やっぱそうだね。これ買ったら無限弾になるんだな。よし、じゃあこれをまず目指していきたいところだけど。これもあれか、やっぱ手に入れとかなくちゃいけないんだな。ちょっと金まだまだ足んねえな。よし。ご利用ありがとうございます。すいませんね、何も買わないで。あれ？違ったわ。こっちか。うわぁ。これ大変だな。ほら、もうすっすっげすけ、本当にすっげすけ。鍵カチャン。開けて、なぜかハンドガンの弾が仕込まれている。こういったところもね、地味に地味に集めてってことじゃないからね。調べる。2杯も、ああ、2人いたのか。そういうことか。おお、はい。で、こっちは、そうだね。今、正常されてるから、麦で、開けて、何も中身入ってないと。オッケー。これ多分、逃げるのすごい大変だな。階段とか登るのもさ、これ階段登れてんのとかってなりそうだもんね。で、こっちは、入ったはいいが、まだない。なんか拾った。で、ここはワイン置かなきゃいけないから、こっちはまだ、あ、なんか落ちてる。ん？あれちょっと。あ、これはまだあれか。無理だね。で、こっち進んでいって、ここはね、これくらいかな。OK。じゃあこっち戻りましょう。戻りましょうとか進みましょう。別口でね。ここはまだいけない。そうだね。施錠されている。あ、これお金あった。わー、皆さん大丈夫？ついてこれてる？プレイしてる僕がダメなくらいだからね。ね、皆さんの方が大変かもしんない。まさかこんなスケルトンの世界を何もしないでなるとは思わなかったからね。じゃあ、おめめをハメハメしましょう。女の子にもハメハメしましょう。ああ、開けた途端その隙間から虫が押し寄せてくる。ああ、なぜその場に体の中に入ってきたの。いっぱい入ってくる。女の子がいる。男をバラすのは久々だわ。それから頸動脈を切ってあげる。できれば死んでからにしてください。あ、落ちた。なんか知らないまんまに落ちた。こんな明るい世界だったっけ、ここって。ねえ、違う気がするけど、調べる。
1958年6月9日。ね、ダニエラお嬢様。2021年だから、63年前からあれなのかな。すぐに閉じろ。そう、虫だからね、なんだっけ。冷やされたら、カッチカチになるんだよね。ほら、見て見て。あ、すげえ、これで見れる。見よ見よ、何してんの。今日のワインはこれにしようかしら、それとも1958年6月9日産のものを飲もうかしら。ずっとぼーっとしてんな。すごいな、本当に。今360度見渡してみました、これ。ワインがいっぱい積んである。ねえ。わー、なんか今日のサムネこれにしてみようかな。すごい世界だね。これで、これどこまで行ったらいいんだろう。地味に、あー、行っちゃった。お嬢様待って、私と一緒に遊びましょうよ。あ、首がなくなった。首、なんかどのキャラも首が取れていく世界線なんだね。そんなことはどうでもよくって。この扉からどこに繋がってってんだろうな。で、ちょっと待って、本当にどこ進んでってるかわかんない。合ってるな。で、うわ。よいしょ、OK。しばらくはこれでいいんだよな。で、こいつにカチャコンってやればいいから。はい、OK。で、これ。ちょっと待って。OK。わあ、本当はこんな明るい世界じゃないはずなんですけどね。大丈夫これ、このまま進んでって。もう危ない道具が浮いてるんだよね。ちょっと待って、これ拷問器具だよね。こんなとこにまず座らせること自体が大変だろうに。合ってる？これこっちで進むの。合ってるっぽいね。ここ入ってったらなんかある？特にここはないかな。誰かの内臓みたいなのがあるけどね。こっちは、もうなんかこれを被らされるだけでなんかもうね、こっちは、うわー、これなんかほんと層とかに出てきそう。層のさ、やつに出てくるこの豚のなんか仮面とか被ってる感じのやつとかも出てきそうだもんね。これは、あ、そっか。アリーナ、ミハイラ、ロイス、イングリッド。イングリッドっちゅうのが体験版の時に出てきたやつだよね。ディアンドラ、グレタ、ナディン。ガブリエラが破棄されてる。リナ。友達にいるんだよな。プラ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 言ってる。ほんと、この世界線何なの？やばいな。これそろそろ出てくるんじゃないか。ちょっと、めっちゃ食うじゃん。時より意識覚醒。ってことは他は寝ながら食べてんのか。寝ながら食事することを覚えたって。まるでどっかのルフィみたいな。あれこれまだ出てこない。出てくるよね。あ、いたね。そうなんだね、逆に怖いよね、これね。逆にいつ出てくるか分かんないから怖いよね、これ。いる、どっか。下から這いつってきたりとかしてないよね。おお、怖い。ほい。ほい。もうほんと、逆に怖いんだよな。ほら、2体いたんだもん。あぶね。あ、溶けてった。奥から来てるね。はい、ギャフー言うてた。あ、こっちは進めない。ちょ待って、本当にこれチリ覚えてないと無理だぞ、このゲームクリアするの。なんでこんな難易度高くなってんだ。スクラップ B、 スクラビー、いる、いた。オッケー、ほら、溶けてなくなれ。爆発試算しろ。ここはスクラップ A、あ、スクラップ A、 オッケー、拾った。あ、でもまだまだファー言うてんな。ん？
さあどこや。あ、今のがイングリッドだったの。あ、見た。あ、違う。あべ、あちゃー、マジか。痛いよ。食欲旺盛女子。食欲旺盛女子だった。あぶれ。あ、なんか見えない壁に阻まれているぞ。まだ立ち上がるか。まだ立ち上がるね。オッケー。断末魔。女が息を吐く時の声だね。ちょっと待って、本当にこんな世界観の中でプレイするのってレベルが高すぎるな。壁があるのかないのかが分かんないんだもんね。ちょっと待って、これこのまま進んでって、ちょっと回復薬で、ちょっと待ってね、クラフト作っとかないと。アイテム合成 OK で、これもまあロケットピストル別に使わなくていいもんね。よし、でこれこのまま向かっていってたら奴らが出てくるから、奴らっていうか、もう奴が出てくるから、母さん、よし、あれちょっと待って、あれ本当にどこ進んでいいか分かんない。これ合ってる、合ってないよね。うわー、めっちゃ気合入ってんな女。おー、ちょっと待って、本当に分かんない。あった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 、急ぎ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 。でこっちこっち、合ってた。よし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 。どこへ行くつもりなの坊や。どこへ行こうというのかね。ちょっと待って、君にバルスをしてあげるから。待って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 、銃弾が私に効くとでも。このバルスは効かなかったか。ちょっと待って、いやー強い、やばい。こんなハンデを背負いながらプレイするなんて思ってなかったっす。これがまさかハンデになるとも思ってなかったからね。ほらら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 らまたここ戻ってくるだろうし、薬液だけゲットしといて、うん、また戻ってきます。鉱石取りにね。そうなんだから、お城とかもツアーしてみたいなとかって思ったんだけど、今度ツアーする余裕がねえよな、こんな状況だったらね。また千鳥近くいるので、あの子はスープをこぼしただけなのに、って。そのスープが多分冷え冷えの冷製スープだったんだろうね。え、これほんと、なんか皆さん、ぜひ分かったら教えてほしいんだけど、これどうやったら解決できるのかって、すげえ豪華なワインなんだよなぁ。アイテム取り忘れてないよね。サンテクジュペリー。星の王子さん。よいしょ。お金は盗むものー。よーく考えよう。お金は盗むものー。安いやつや。見たらわかる安いやつや。で、ここ進んでいこうと思うんだけど、どっかに、あ、これだね。これを落として、結晶のかけら。で、ここはまた、扉を開けなきゃいけないんだけど、ここに入ってくる。で、多分娘を手にかけたことによって、よくも私の娘を犯してくれたわね、つって怒ってる、夫人がいるんだけど、その前に俺が犯されそうになったからな、そこに関しての落とし前はどうつけてくださるんだ。それはいいとして、ここ、あった。ガンパウダーだね。よし、じゃあ、まあ一人目の娘ちゃんをね、行かせることができたんで、一旦この辺りでセーブして終わりにしておきたいと思います。多分次回パートあれになるんじゃないかな。ねえ、もうすごいよね、ほんとこの世界観。ほら、向こうが見えてんだもんね。大聖堂見えてるよね、これ一部ね。はい。ということでね、最後までどうもご視聴いただきましてありがとうございました。大丈夫？タバコの吸いすぎちゃうか？まあ、回復や、あ、違う違う。パワーアップアイテムはまた今度、もう一回くらい戻ってきた時にしようかね。はい。ということで、一旦この辺りで終了とさせていただきます。お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。